対策されてないっていうのが強みだから、大会向きではあるんですよ、うん、試合よりは、うん、なるほど、連戦よりは一発勝負機っていう。さあ、そうこう言ってるところで試合始まりました。おお、やりに来てる。オッケー、抜けて、あーって今のこれはなよしよし、いよいよ、あ、ニュートライ。俺だけ放送だから。そうか、ちょっと遅れちゃうんですよね。めちゃくちゃ遅い。なんか。オッケー。オッケー。かかん、かかん。ビビ。安い安い。いや、しっかりだね、しっかりしてる。さあ、1本目、まず翼さんが取りました。投げしゃがんで投げは抜ける。16。ここでブースト出して引き抜きもしっかり。わあ、相打ちオッケー。おいおい、これこれオッケー、安い安い、そう、安い、取った、取った。おー、 BB に対して BB で返す。翼さんが2本連取ですね。さすがっすね。 SHK さんでもピュラオメガも使ってたから、はい、パトロってどうなんすかね、結構やりやすい方ですか。おっ、まあ不利ではないです。うん、あのオメガ側がどちらかというと得意な相手ではあると思います。なるほど。というところで一気に勝っていったのは翼さんのピラオメガ。ありがとうございます。やっぱ翼さんも、ね。